割烹春水しむたです。日本には四季といって春夏秋冬、その季節に合った食材がまたそれぞれありますので、それを使って季節を表現する料理を作るのが懐石です。食材はすべて日本の食材を使っています。食材の注文は毎日夜中の3時までに確定して、次の日レストランに運んできます。一番になるのは難しいからオンリーワンのものを作れというふうにいつも言われてました。段取り八分仕事二分という言葉をいつも言われてました。段取り八分というのはもう高い食材でも普通の食材でもしっかり段階を踏んで1から10までちゃんとやらないと最後に美味しいものが出ないということなので、それを心がけていつも毎日やってます。懐石料理では、刺身、蒸し物、焼き物、揚げ物、煮物、いろいろ調理法があります。それぞれ違った食材を使いますので、その食材に合った最大限のポテンシャルを引き出すためのメニューをいろいろ考えてます。いい食材をいい状態で出すにはやはりスピードを求められてきます。なるべく短時間で段階を踏んでしっかり仕込みをして、それを料理に仕上げていくのを心がけてます。あとは目の前で見せられるもの、例えば備長炭の上で炙ったり肉を揚げたり、いろいろ口だけじゃなくて目で見て楽しむ、香りで楽しむ、耳で聞いて楽しむ、いろいろな体験をさせてお客様にしていただくのを目指してやっています。今時期が薄い豆の時期でして、薄い豆を裏ごしてペーストにして、その上に炙ったホッキ貝を乗せて豆と一緒に食べていただく、それは他にないと思います。アナゴですけど、アナゴはまず骨切りをします。何のためにするかというと、骨がありますのでそれを細かく切って食べやすいようにします。その後に備長炭の上で皮目を炙り、備長炭の香りをアナゴにつけて香りと一緒に食べていただきます。あと、天然の明石鯛、こちらの刺身を昆布締めにします。この昆布締めは自分の師匠から教えていただいてもらった一品です。これは他の料理屋さんでは見たことないオリジナルな昆布締めの刺身の出し方だと思います。宮崎和牛テンダーロインの部分を使いまして、今からの時期の野菜ヤングコーン、あとスナップエンドウ、新玉ねぎが出てますので、そちらをソースに仕上げて一緒にいただいてもらいます。おこわに夏野菜ですね、枝豆、あと熊本の赤茄子、そして夏がシーズンの北海道の毛ガニ、そちらを乗せて熱々でお出しさせていきます。アイスクリームは夏のシーズン、桃と、宮崎マンゴー、あと日本の卵、北海道の牛乳、こちらを使ってアイスクリームを作っています。やはりお客様から美味しいと言われるのが一番嬉しいです。お客様にこの食材をこういう風に使うんだとか、いろいろな驚きを与えるとともに、またそこで日本を感じてもらえれば私は嬉しいです。他の店では味わえない、体験できないオンリーワンの献立を目指して作っていきますので、これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。